ちょっとおいで、ちょっとはおいで、ついてきて。なんで来ないの？なんで私が来ないといけないの？あんたが来るんだよ。あらあら、まあまあ、あらあなたが私の後ついてくるんじゃないの？行くよ。私行っちゃうよ。ペコのこと置いて行っちゃうよ。行っちゃうよ。プリンセスなの？チャンネル登録もしてね。